アパート内に土砂が流入して怪我人が2人いるという通報があったということです。また午前5時10分ごろ、足立区の路上で車1台が水に浸かり、車内に閉じ込められている人がいると通報がありました。千葉県では午前4時30分現在、君津市でおよそ8800世帯で避難指示が出ています。市内を流れる小糸川が氾濫危険水位を超えるなどしたためで、対象は小糸地区では3360世帯8840人、上北地区では3374世帯8004人、小渕地区では1962世帯5401人となっています。では先ほど午前6時ごろに、交通のため運行の予定を